今回は、統計4語クイズです。問題。表示される言葉の読みを2種類答えてください。チャレンジ、スタート。正解は、歪む、歪む、です。チャレンジ、スタート。正解は、かぶる、こうむる、です。チャレンジ、スタート。正解は、誘う、いざなう、です。チャレンジ、スタート。正解は、違う、たがう、です。チャレンジ、スタート。正解は、濡れる、まみれる、です。